小島の販売員はなぜエアコンを知り尽くしたプロなのか。取り付け工事にも緻密なルールがある。それらは全てお客様の安心安全のため、しっかりと理解した上で売り場に立っています。ずっと使うものだから十分に納得してご購入いただきたい。シーズン前にぜひお立ち寄りください。エアコン買うなら家電専門店の小島。